またまたびっくり。今日から朝の体操にあのステゴサウルスがいるようです。別にびっくりしねえよ。大げさやな。流れ考えたら当然やろ。まあ恐竜が一匹増えただけではもう何の変化もないですね。ちょっと画面が密になっていくだけです。それだけです。ではいただきます。鶏肉唐揚げかな。いただきます。まあでも感動ねえわ。一周目もあったよこの飯。今日は秘密の場所で秘密の大会があるよ。なんだよそれ。秘密の場所で秘密の大会って伝わらんよ。なんだそれ。わかる人だけ秘密の場所に大集合。まあちょっとピンときてるものもあるんですけどね。忘れないように。ふふい。始まりました。8月4日金曜日朝。これまで結構イベントが立て続けにあったんですけど、今日はなんかそういうイベントはなく、ただ秘密の大会が秘密の場所で行われると言ってたので、まあ、ちょっとピンときてる場所に向かっていきましょう。子供たちがいないね。やっぱそういうことやね。みんなもうあの場所にいるんだ。あ、いるいるいる。なんかいつもと雰囲気違うね。大会だからかな。お飾りしてんじゃん。なんだこの空気。どうしたらいいの。一人一人話しかけていってみよう。早く始めようよ。準備万端って感じね。早く大会を始めたいわ。同じことしか言わねえ。ストレスはお肌の大敵よって。ストレスなんてねえだろこの街に。大会が始まる前って緊張するな。俺はそうでもないんだよな。しんのすけ。何？真ん中にある段ボールを調べてみたら、大会が始まるよ。やめろそのメタ的な発言。お前はなんで参加してんだよ。僕も頑張る。めんどくせえその喋り方。じゃあもう大会始めようか。そんな興味ないんすけどね、恐竜バトル。なんだよみんなカクカクしてよ。定位置に移動するのお前時間かかるな。最初からそこおれや。え、カンタムロボがあるぞ。なんで。うん、カンタムロボはこの上の店の二郎さんのリクエストで博士が作ったんだ。ジローさんはカンタムロボが大好きなんだって。だからブーちゃん。え、うん、うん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 。今更すぎるけど。あとステゴンが使えるようになったよ。ついでみたいな言い方やめろ。素晴らしいことだわ。強いのか。始まる。4人と戦って勝ち抜いたらその人が優勝だよ。そうなんだよね。勝ち抜かないとダメ。ほんで、万が一途中で負けてしまったら全部やり直しみたいなことになった。何回でも挑戦することできるらしいんですけどね。できれば1回でクリアしたいわ。まずは最初、キネちゃんね。何で行こうかな。なんかカンタムロボがいるんでね。ただ、まあ、それぞれの特徴っていうのが下のね、ステータスに現れている。ので、まあ、だから相手との相性を見てだよね。キネちゃん、ステゴン使ってくるんで、体力多いな、これ。じゃあ、こっちもステゴン。いや、でもこっちのステゴン350となんか相手より弱いんだけど。なんでだよ。その違いなんだよ、前はっていう話だけどね。何がいいんだろうな。カンタムロボ使ってみようかな。どうせならばちょっとステータスにだいぶ劣ってるような気がするけどもね。まあこれでいいや。バトルスタート。やるよ。どれにしますか。もうこんなのは運でしかないからな。まあ傾向とかもしかしたらあるのかもしれないんだけどね。まあおそらく傾向があるとしたら、その強さ攻撃力が高いものっていうのも優先的に出してくると思うんで、だからこの場合こっちはグーを出した方がいいんじゃない。そうだ。ほらね、やっぱそういう傾向あるよ。子供ですからね。もうそう、カンタムロボなんでそうやって攻撃するんやね。なんかいろいろとカオスなんですけど、まあいいか、とりあえず楽しもう。次どうだろうな。俺がグー出してきたことの対応としてパーを出してくる。それを読んでこっちはカンタムキックのチョキ。いざ勝負。どうだ。おーっと、アイコンだった。なんやなんや、ガムの読み合いか。あ、そうだこれ。うわ難しいな。よっしゃー、危ないねこれ。ドクロ引いたったらあかんのよね、相手の攻撃になっちゃうんで。物理的にさっきのはロボらしい攻撃やったけど、なんやねんそれ。お前誰だってできる攻撃やん。やめろ、もっとロボらしい攻撃せえや。これ何にしようかな。次またちょっとカンタムパンチ見ようかな、ね、あ、よかった勝てた。えい、運よくね。まあ、今は運がいい方向に転がってくれてるからこうやって連続で攻撃成功しとるけど、これ逆のパターンももちろんあると思うんでね。にしね、そうなったら厳しいぞ。相手 SP 溜まっとるやんけ。この流れで使ってくるのかな。どうしよう。とりあえずカンタムブーメラン一回も使ったことないんで、
おっと、また勝てた。いや、SP 使ってこなかったね。これ多分もう勝ったよ。なんだろうね、ちょっとね、なんかシュールな感じするけどもね、迫力がちょっと欠けてるんだよ。グーかチョキを使ってあげる。いや、そんなもうヒントいらない。答えだしね、それね。どれにしますかね。高速ラッシュという SP 必殺技を使おう。これでもう勝負ありだから。カチ高速ラッシュ進めだからお前じゃなくてもできるやんけ今のは。よ、なんで必殺技人間っぽいんだよ。ロボットらしいことしろや。パルトノックアウト。本当だ、一回もダメージ食らわなかったね。まあ、運よく勝てました。しかし勝ち抜き戦、あと3人を倒さないとダメなんだね。しんのすけの勝利です。次へ進むしかない。途中でやめるっていう選択肢がないんだよ。そんな喜ぶな。1回戦でカンタムロモも喜んでんな。そんな喜ぶな、恥ずかしい。しんのすけ、ウェイ、まさや、おにぎりには負けがふさわしいとでも言っておこうかな。しんのすけの勝利です。 OK、 2回戦目突破で次3回戦目。もう最後まで見ないよ、聞かないよ。次から次へと行かないと時間かかっちゃうんでね、これ。ボーちゃんここで来んの？いや、ボーちゃんじゃなくてブーちゃん。最後かなと思ってたら、いやでも逆に嫌やね。ここで来られるのも。なんか一番やっぱ強そうなイメージ持ってるんだよ。相手カンタムロボだよ。同じキャラクター。ただステータスの違いがあるからこっちが不利なんだよな。まあこれもまたカンタムロボはグーの技が一番強いので、それを読んでパーを。勝負。お、よかった。先手取れたね。ボーちゃんだはかなり天才肌なキャラクターなんだけど、ブーちゃんはもう見た目通りっていう。なんでそうなるってどういうことじゃない。お前がグー出したからや。そうでしかないだろ。いざ勝負。カスカベのキャラクターとはちょっと違う感じかな。そうやね、そうやね。無能やね。鼻水垂らしてるだけのちょっとヤバい子じゃないですか。なんでそうなる。なんでそうなる、やめろそれ。これにする。グーかパーを使うよ。グーかパーを使うよって言ってるんで、チョキか、パーを出せばいいですね。この場合グーはないってことなんで、どっちだろうな。チョキでいくよ。いざ勝負。そう、めんどくせえな。ノーダメクリアできるかなと思ったんだけどな。結構食らうね。結構食らうね。こんな食らうの、やばない。にしこれ SP が取られたらなんか一気に来そうな感じするんだけど、怖いな。いざ勝負。うわー来たわー。これやばいかもしれない。なんか一気に来そうな感じする。おかしいぞお前のキャラクターの性能。なんで一回の攻撃で半分近く考えれんねん。どないなんねん。うわー1しか残ってない。ギリギリ、あぶねー。よかった、もうこれ SP 使って、はい、勝利だよ。はあ、やっぱ追い詰められたね。こいつ強えや、ブーちゃん。やっぱガチ勢やわ。なんかキャラクターの性能が違うもん、簡単ブロボでも同じ。お前の攻撃力も高いし、HP も高いしね。いや、奇跡が起こったね。よかった。やっぱ野原慎之介持ってる男だわ。よっしゃ、ガチ勢ブーちゃんを倒して、あと一人。まあ流れ的にララコかカズマかどっちか。まあカズマじゃないですかね、これは。まあ、どっちでもいいんですよ。もう個人的にこいつを倒した時点でっていう感じもしてるんでね。あとはもう次倒すだけ。ここまで来て失敗、負けたくないな。一回やり直したらきつい。最後ララコかい。カズマ参加せえ、あいつおるだけかいな。なんかやりたいみたいなこと言ってたよね、早く。かわいそうやな、参加できずね。最後ヨークリを使ってくれ。バトルスタート。うわー、 HP700 ってなんだよお前、倍以上やんけ。でなんか BGM も違うし、これ負ける可能性大やろ。まずこれ140と相手のグーの技が一番強いので、まあそれを読んで簡単に勝負。うわ、パパや。これもう絶対アイコンになった場合取らないと。うわ難しい、これ。よっしゃー、危ない。これアイコンの場合絶対ルーレット成功させないと。 HP の差ありすぎて絶対やられるわ、こんな。また SP 技も多分強いと思うんだよね。やるねえじゃねえよ。なんでお前こんなキャラクターの性能が違いあんのよ。勝ちようないだろこんなもん。次はどうだろうな。流れ考えたらパーとか来そうな感じするんでしょ。いざ勝負。アイコンになった、また。いやー、もう落としたこのルーレット。はい、あぶねえ、ギリギリセーフ。勝ち。これでまたダメージを与えて、もうじわじわ削っていくしかないんだよ。それはやだ。それはやだってなんだよ。次何にしようかな。グー、いざ勝負。頼む。
うわー負けたー、もう性能の差があるんだから1回でもダメージ受けたら相当クラウド問題だこれ。100とか入るんじゃないの、ほら124入りすぎだろお前、半分近く削られてんじゃねえかよ。どれにしますかね、これ SP 使うよね、早速アイテム来るかな SP で。うわ来たわ、やっぱね最後のキャラクターなんで躊躇がないが使ってくるの。よっしゃやぶねー、これだからもう SP 使ったらまた次使うって感じでね、相手よりも先に SP 使えなかったら終わりやな、相手が先に溜まった場合終わるよ、それ使われた瞬間バトル終了や、もう209しかない、また先みたく1残る展開はないでしょう。あー何行こうかな、いざ勝負。うわ嘘だろお前、ここに来て負けるぞ、なんでこんなじゃんけんで勝てないの。うわ半分切った、やばいねこれ、グーの技が決まった瞬間終わるんでグーで負けられないわけですよ、だからチョキ出せないわ、もうこの場合パーかグーになるよね、消去法だわ、グーで。いざ勝負、アイコン狙い、うわやっぱね一番強い技仕掛けていきたい、アイコンルーレット、危ない、これ負けてたら終わってたからねルーレット、はぁ、やっとした、ここからの逆転はあるのか、ちょっと熱くなってきたぞちょっと楽しくなってきたわ、ここに来てね初めて負けそうな展開なんで、これももうチョキは出せないので、うーんどうしようかな、かといってパーも怖いけどな、あまあパーでいってみよう、グー出しときゃよかった、耐えれるよな、チョキは一番攻撃力が低い技なんでいけるはず、うーん耐えれるわ、まあでもどちらにせよもう次のダメージ入ったら終わりよこれで、また SP 両方溜まったんで、まあ使います、この場合相手が SP 技使ってこなかったっていうのはそれはそれで問題ないよね、というのもこれ相手 SP 溜まっとるわけやから次のターン使われたら防ぎようないからね、あ終わったかもしれない、どうしようもないでしょこんなもん、こんな HP が物言うゲームじゃないですかねえHP 多いやつが勝つゲームクソゲーやんけこんな、でヒントも一切ないし、まあ、もう確実に次 SP 来ますわ、耐えようがないのでもうなんだろうな、まあ、カンタムロボの一番強いこの技でもこれだぞ、あグーグーグー、アイコアイコルーレット、危ないギリギリセーフ、まだ逆転はあるのか、いやでもこれもう使われた瞬間終わりやから、で残念ながらねあと体力まだ100残ると思うんだけど、165残ったんだけど、そっから一撃でできる技ないだろ、ヒントチャンス、グーかチョキを使うわよ、うわこれ2択やな、いやもう片方外れた瞬間終わるからなこのバトル、あー難しいなー、グーでいってみようかな、グーで勝負、あーいこい、よしよしよし、だからこれもうほんと SP 使われたら終わりやからな、最後の最後も使ってくんなよ、これどうだ、これで84減らして81になったよね、でカンタムロボの攻撃力を考えたらおそらく、まあ、今84のダメージ入ったってことはグーガーの技が成功したらもう相手倒せるんよね、ただ相手の技が決まった瞬間終わるんで、もうこれ互いに一撃当てるかどうかですよ、いやもうこれはだからもう一発狙いでしょ、一発で倒すことを狙ってまたグーで頼む、 SP 使ってくんなよ、おっしゃーで、これルーレットさえ勝てば大丈夫だと思う、よっしゃーこれで終わった、はぁ奇跡の逆転勝利やわ、削れるはずやぞ、さっき80以上のダメージ入ったのか、あ死んだ死んだ確か死んだ死に方恐竜っぽいっていうね、こうやって死んでいったんでしょうね過去の恐竜たちはね、オーケー、最後のバトルはちょっと熱かったわ、手に汗握った、なんで SP 使ってこなかったのか、いやまあそこは、まあ年齢的に考慮したんじゃないかな、そういうことだと思うよ、うん、5歳以上楽しませるためのエンターテイナーでしたねララコ助かった、よかった、ガチ勢やったらあかんかったわ、じゃーん今回の大会の結果を発表します、優勝はしんのすけ、準優勝はララコでした、お前が言うんかい、盛大な拍手でこれ優勝したら何もらえるの、え、お祝いにララコから麻生さんをプレゼント、え、山、何それ、ロープウェイに乗るのはお金がかかるから、ララカはプレゼントしてあげられないけど、黒髪さんの農場の近くに麻生さんに登る道があるのは知ってる、あなんかあったね、用水路があって通れないみたいなことあったんだけど、書いてたんだけど、最近あそこは通れなくなってたんだけど通れるようにしておいてあげるよ、なるほどね、自分で歩いて山の上まで行ってごらん、あそこまでの道はなんか担いで行ってくれるとかじゃないんだ、
なんか優勝したの全然嬉しくないな。しんのすけ、麻生さんの山頂まで行けるようになった。いや、しかし、行くことによってこれまたストーリーなんか関係あると思うんで、だからこの秘密の大会絶対優勝しなきゃダメだったんですよね。もう一度チャレンジしてみたかったら、日が沈む前にまた基地の真ん中にある段ボールの箱を調べてごらん。やめろ、メタ的な発言。もういいわ。何度でも受けて立つようじゃねえ。俺勝ったんだよ。こっちのセリフだろ。お前らが言うんじゃねえんだよ。まるで負けたみたいな。勝馬は最後までやらなかったな。麻生防衛隊、ファイヤーファイヤー。なんで何もしてないやつが仕切ってんのっちゅう話ですけど。まあでもストーリー的な動きがありましたね。解散つってる割にはいますけどね。まあここでやるべきことはもうないので、じゃあ行きましょう、山頂へ。あ、ここだ、ここだ、ここだ。やっぱ通れるようになってるね。なんか置かれてるわ。こんな優勝せずとも置いとけや。いろいろとおかしいだろう。さあ、また新たなエリアですよ。まあ、ちょっといろいろとね、観察しながら、ちょっと遠回りしながら、行きましょう。え、なにこれ？イノシシに注意と本格的な田舎にありがちな看板やめろ、お前。怖いぞ、これ。イノシシに注意、麻生警察署と書いてある。ガチのやつやね。この先行けないってこと？イノシシはいないけど。あー、で、なんか滝もあるよ。ここはどうなの？行き止まり？いや、ここからまた、なんかちょっとダムの上を通って、怖い怖い怖い、もうこんな事故起こるぞ、お前よ。やめろよ、しんちゃんの靴だけここに残って、しんちゃんだけいないみたいな、そんなトトロ的なこと。街のお前、みんな一度になって追いかけるぞ。トトロみたいになりそうやな、ほんと。歯医者さんの看板が、いつの間にかなくなりました。これあれやん。家の隣やん。一体どこへ行ったのかな。やっぱここに繋がってるね。ショートカットだわ。ここ歯医者の看板あったことによって行けなかったんですけど、これで行けるようになったわけ。別にじゃあこれ大会参加しなくても、もうここから右曲がったらすぐここ来れたってことやわ。だから参加せずとも優勝せずともなんか良かったんじゃねって思い始めてきてる。すげえ無駄な時間でしたね、あれ。長かったしね、随分と。そんな迫力もなかった。最後だけや盛り上がった。そしてまあこっちの道はちょうどね、こういうショートカットへの道でしたけど、これ上に上がる道があるんでね、目的は山頂ですよ。この辺の昆虫とかもちょっと気になるけどね、上に上がってるからこそならではのなんか虫とかもいると思うんだけど、ちょっと今ね、昆虫採取とかそういうもの、夏休み的なことはもう一旦置いといて、まあ、それよりもストーリーとかが気になるんで、これ何？あ、これロープウェイか。まあ、ロープウェイ今登り降りできないんで関係ないね。ええー、何これ？噴火口と書かれた分かりやすい看板がある。本当ね。怖いな、ほんと。本格的な山じゃないですか。煙もいっぱい出てるし、5歳児が一人で行っていいのかって言ったら、良くないような気がする。え、で、これもしかしてここで行き止まり？ん？なんか調べるっていうのはあるけど。もくもくと煙が出ている麻生さんの噴火口。もうそれだけかい。もう見たまんまやね。え、嘘でしょ？なんかストーリーに関係のあることが起こるかなと思ってたんだけど、いや、終わりっぽいですよね。この先何のつながりもない。博士がいるんでちょっと話聞いてみよう。前日だいぶ仲良くなったんだよね、この博士と。敵なの？一人でここにいたの？うん、そうだ。いつもね。我が輩には仲間と騒いだり無駄な時間を過ごしている暇はない。地球を征服すること、そして世界中の遊園地の年間パスポートを手に入れて遊ぶこと。第二の目標、ちっちゃい。頑張ればできそうな感じするけどね。こんなことしなくても。そのためにまずこの街を征服すること。おかしいだろ、お前。それが私の目標だ。だから古代の伝承に習ってタイムマシンを作り恐竜を呼んだのだ。我が輩は東京ファミリー王国にさえ行ったことがない。機会はあったのだが風邪をひいていけなかったのだ。そんな愚痴聞くためにこの時間費やしたのか。まあ、クレヨンしんちゃんらしいといえばらしいんですけどね。敵役のそのなんか怒りの要因、恨みの要因っていうのがめちゃくちゃしょうもないっていうのはね。でもそんなの巻き込まれる、ちょっとこっちの気持ちも考えろや、お前よ。いただきます。おー、今日は刺身。朝いただきます。夜刺身。豪華やけど結構腹にくるぞ。今日は恐竜バトルの大会があったんだ。しんのすけが優勝です。正義は必ず勝つ。うわっ、はっはっは。危なかったけどね。えらいぞ、しんのすけ。戦い秘密の基地、秘密基地終了。一つのイベントがこれで終了しましたね。で、夜何かまたイベントがあるのかな。最近夜にイベントが結構起こるんですよね。今日も何かしらありそうな感じしますけど。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。しんのすけはひろしとみさえに聞いてみた。しんちゃんが何を？悪の博士はいい人？それとも悪い人？
恐竜を呼んだといっても大きな害は出てないし、いい人でも悪い人でもないかな。どちらかというと面白い人なんじゃないの。それで終わりというね。まあ博士的にそれはいかんのですよね。自分のその悪さというかそういうものを知らしめるためにやってるんで。今日の疲れがいっぺんに吹き飛ぶぜ。いや何言ってんだよ。お前に聞いてねえひまわり。夜始まりましたけど博士が来るっていう展開はないですね。ほんとまたヨヨコがそこにいる。サブロ君夜はいつもすぐ近くの店にいるのに、なんでわざわざ出前を頼んで。あ、二人きりになりたいってことようやく気づいたの。遅いね。やりますね。いやもうみんな聞こえてるだろ、すげえ近い距離にいるんでね。ミサイで終わった。またおるやんこいつ。今出前を頼みたいんだけど、ヨーコちゃんに伝えてくれるかい。またかい。2日連続。わはじゃねえんだよ。毎回5歳児頼むな。毎回ラーメンじゃねえかよ。カレーとかいろんなもん頼めよ、お前よ。なんかいいように使われてるような気がするけどね。まあ、やろう。はい。またすごいスピード感で行くんでしょ。でもそのまま待ちていいからね。会話してこい。ほらすごい勢いでそこの曲がりでラーメンぶちまけてんだよな。あーでまた戻ってきた。帰りスピード速え、あからさまスピード違反だよ。いやその話はどうでもいいよ。ノーノーノー関係ない。これじゃダメ。いやお二人さんの話聞きたいのね。これじゃ出前した意味ないやんけ。これこっち行けるようになったんだけど夜も行けんの。夜、あーやっぱ夜はこっち行けないんだな。行けるエリアは相変わらず限られてんな。いやなんか夜山頂に行くことによってね、別のものが見えたりとかするのかなと思ったけど、そういうことではない。でまたお前、緊張は帰る時間だぜ。サブローに話聞きに来たんだよ。おめえじゃねえんだよ。終わったじゃねえかこんな感じで。とまあ今日11日目2週目の8月4日はまあこのようなイベントがあって終了となりました。なんかストーリー的な部分での動きは特になかったですね。博士が前日なんか企んでたんで、そこの部分で動きがあるかなと思ったら何もなかったし、なんかスローな感じで進んでいってるね。もうそろそろ2週目も終了するんで、これよしこお姉さんとデートしないとしんちゃん的な目標が達成できないんだよな。おやすみ。まあ、だから明日しかないな、チャンスがあるとしたら。よしこお姉さんとデートするの多分1日くらいかかると思うんでね。まあ、明日やる予定です。何事もなければね。変なイベントがなければね。でもなんかありそう。絶対ありそう。